もリトルラビットです。2019年12月11日と12日に石川県金沢へ一人旅に行きました。初めての一人旅で、初めての Vlog 撮影で、ちょっと至らないところもあるんですけど、最後まで見ていただけたら嬉しいです。金沢駅の駅前と金沢駅内にショッピング施設があったので、もし何か忘れちゃっても大丈夫だなっていう安心をしました。金沢駅に着いてからすぐフリーパス、バスのフリーパスを買って、近江市場へ行きました。近江市場の一番の目的は生き生き亭という海鮮丼屋さんに行きました。ネタが新鮮で美味しかったね。おかみさんがすごく優しくて丁寧な方で、ご飯このくらいでいいですかって聞いてくださったり、あと店員のお姉さんも撮影しますよって言って記念撮影してくださったり、すごくまた行きたいなって思うお店でした。でそこから歩いて金沢城公園に向かいます。目的は21世紀美術館を目指してたんですけど、近江町市場の中もちょっと見たかったので歩いて行動してました。バスのチケット買ったんですけどね。で金沢城公園に着きまして、市場で買ったフルーツを食べました。平日の昼間だったこともあり、そんなに人はいなかったかなっていう印象です。でそこからまた歩きまして、21世紀美術館に行く前に石浦神社という縁結びの神社に行きました。すごい女の子がね好きそうな可愛い感じになってて、おみくじもドット柄ですごい可愛かったです。一番びっくりしたのは、その神社の中にある池に金色の鯉が泳いでいたこと。私初めて見たんですよね、金色の鯉。すごくご利益がありそうだなと思って動画を撮ってきました。神社を抜けた後、歩いてまた21世紀美術館へ向かいます。前衛的な近代美術をね楽しんできました。よくインスタで見かけるうさ耳の椅子だったり、プールのオブジェなのかな、体験型アートだったり、前に並んでいた外国の観光客の方が撮るから写りなよっておっしゃってくださって、もう私一人で行ったからね、記念撮影は諦めてたんですけど撮ってくださいました。21世紀美術館を見終わったらバスで氷見とに向かいました。インスタでも話題になっているスポットなのでご存知の方もいらっしゃると思いますが、すごく幻想的で、タンポポのドライフラワーと
ピールランプ、フルーツの皮を使ったピールランプが特徴のお店ですね。すごい癒されましたし、幸せな空間でした。1日目は氷見とまでがスケジュールで、金沢駅に戻ってそばを食べました。これは金沢駅構内に入ってるレストラン街にあったお店です。出張で来てるねサラリーマンに混じってそばを食べました。でホテルは金沢駅前のアパホテルを利用しました。ネット割を使って1泊5000円しなかったような覚えがあります。お腹が空いたのでね、金沢駅で買ったフルーツ大福をホテルでね食べました。あと金沢駅の中でお土産を買ったんですけど、金箔を使ったお菓子や梅昆布茶があったのでそれを買いました。金箔、金沢といえば金箔っていうのは知ってたんですけど、こんなにもいろんなグッズや食べ物があるって知らなくて、もう1日金沢にいただけですごい金箔の、ね、ものを見かけたんですよ。でも1日が終わる頃にはもう金箔に脳みそをこうもう囚われていて、あれもこれも欲しくなってしまって、結局コンペイトーと振りかける金箔を買いました。ネットで買うよりがぜん安いですね。はい、同じものを旗からアマゾンとかで調べたんですけど、現地で買うのがやっぱり安いので、気になった方はたくさん買われることをお勧めします。私も帰ってきてからもしばらく金箔ブームが続いて、もうちょっとしたケーキとかに振りかけるだけでも全然違うんですよ、輝きが。なのでもっと買えばよかったなって思ってしまうほど、もう金箔にしばらく洗脳されていました。で2日目は東茶屋街に行きました。2日目はちょっとお昼には金沢を出なければいけなかったので、東茶屋園だけ回りました。ね、そこの東茶屋街のカフェでパンケーキを食べました。東茶屋街のオープン、お店が開くのが意外と遅くて、11時が基本だったんですよ。で早くからオープンしてるのがカフェとか金箔が乗ったたこ焼き屋さんとか、あとは金箔を使ったコスメ屋さんだったりとか、限られたお店しかねまだ9時10時には空いてなくて、でそれでこのお店に入りました。もうお昼にはね金沢駅に戻ってきました。当時12月だったので大きなねクリスマスツリーが金沢駅に飾られていて、すごい綺麗でした。これで私の初めての一人旅おしまいです。もう一人旅の一番注意点だなって思ったのが、実は途中で不審者さんに後をね追いかけられちゃったことがあったんですよ。金沢城公園から歩いて21世紀美術館に行った時で、石浦神社に行くことは当初予定なかったんですが、不審者を巻かなきゃいけなかったので、もう仕方なく入ったっていう仕方なく入ったっていう感じなんです。結構私マイペースに行動してしまうので、フラフラとね歩いてたんですけど、やっぱり地元の人から見たら観光客の子ってわかるんでしょうね。そう、一人旅だとどうしてもやっぱり目つけられやすいのかなと思うので、ちょっと今は自粛期間もあるのですぐにはどこにも出かけられませんけど、そこだけちょっと注意だなと思いました。一人だと案外寂しいのかなと思いきや、なんて言うんでしょう、なんか21世紀美術館から氷見に向かうときに私違うバスを待ってたみたいで、本当乗らなきゃいけないバスを見失ってしまって、
現地のねおじさまに助けていただいたりとか、あと金沢のその観光地スタッフさんが結構いらっしゃって、ちゃんとあのベストみたいなのを着られてるんですよ、あの私たちスタッフですみたいな。なのでそういった方にねちょっと助けていただいて、無事目的地にたどり着いたりしました。バスがあれば比較的1日で回れる範囲内なので、初めて女の子が一人旅をするに金沢すごい向いてるんじゃないかなと思いました。はい、以上リトルラビットでした。